まず最初にですね、AI を使った、まあ、要は 文章、僕が書いた文章を AI に喋らせたというね、ちょっと面白いね、動画をちょっと、動画というか、ほんま2分ほどのもんですけども、それをまず聞いてもらおうかなと思います。これはね、要は、もしあなたが職業で、まあ、女優になったとしますね。明日から女優の仕事をしてくださいと。そしてその女優の仕事をするときに、まあ、女優に、なんていうかな、なりきってくださいね。で、女優の仕事をするんですよ。もう明日からね。で、その女優がですね、美容部員さん、イケイケのキャリアウーマンの美容部員さんの役割をする、役をするっていうね、そういう女優になったとしましょう。で、5歳、7歳ぐらいの娘さんを、まあ、抱えて、それからシングルマザーでね、頑張ってると、まあ、そういう想定で考えてください。そういう職業になりましたと。そしてあなたはどういうふうな生活を想像できますかということをちょっとイメージして、この動画を少し聞いてみてください。あなたはどんなお仕事をされていますか？そのお仕事を捨てて今日から女優になったとしましょう。以下の主役を演じることになりました。5歳、7歳の2児の母親で、バリバリの美容部員のお仕事をされています。完璧主義なので、子育てと仕事をバランスよくこなします。そんな主役のお仕事が毎日続くとき、毎朝のメイクはどうなるでしょうか？美容部員だから見本にならなくちゃ。美容部員だから綺麗にして当たり前。美容部員だから手抜きはできない。きっと高い意識を持ち、時間を調整して、工夫して、主役に恥じないように、頑張るのではないでしょうか？それでは、美容部員だからを、今の仕事に置き換えて考えてみてください。お仕事が違えどあなたは、そのお仕事の主役です。その時の毎朝のメイクはどうなるでしょうか？だから、見本にならなくちゃ。だから、綺麗にして当たり前。だから、手抜きはできない。に専業主婦と入れてみてください。専業主婦だから、見本にならなくちゃ。専業主婦だから、綺麗にして当たり前。専業主婦だから、手抜きはできない。専業主婦も大切な人たちを支える大切な仕事です。旦那、子供たち、地域社会の未来を担う、希望の星です。ママが綺麗にしている姿を子供たちが真似ます。ママが綺麗に頑張っている姿で男は元気になれます。そうなんです。誰もがどんな職業であれ、自分という主役を張って生きているのです。そして主役は、良くも悪くも影響力があるのです。一瞬にして周りを明るくもするし、逆に暗くもするのです。はい、ということで、AI のね、喋り方面白いで、キレイになったりとかね、まあそういうのもね、ちょっとこう遊びながらね、やってるとね、やっぱり面白いんですよね。何を言いたかったかというと、要はね、職業っていうのはいろんな職業ありますけども、すべての職業において、すべてですよ、すべての職業において、まあ女性の場合は、そのメイクというものがすべて影響しますよということをちょっと今日はお話ししたいなと思います。はい。専業主婦であったとしても、子育てをしている方であっても、それから美容部員さんであろうと、女優であろうと、公務員さんであろうと、ね、看護師さんであろうと、すべての職業に通ずることが言える。これが、今日のテーマです。で、僕が今提案しているのは、最低この職業だからこのメイクっていうことではなく、この職業であっても3つの顔を作るようにしときましょうっていうのがあるんですよ。それをね、今日ちょっとお話をします。だその3つの顔ということにね、テーマを戻しますけども、千代さんは3つの顔を作れるようになってるんだけど、今日ね、改めて考えてほしいんです。今までは1つしかしてなかったでしょ、しおりさん。うん。今までは自分に、なんか合う顔ってどんなんかなとか、なんか考えながら、やってました。この講座を学ぶ前はですね、本当にこういうメイクが今流行りだよとか、雑誌に載っているようなものを何かこう流行りに載っていなくちゃいけないなとか、うんうんうん、自分がこういうの好きだなと思ったら、なんかそれを
真似てみるとか、うん、そんな感覚でしかしてなかったですよね。そうですね、はい、はい、まあだからまあ、いつも言ってるんですけど、結局今でもね、多分こういろんなトレンドに振り回されたりとか、うん、なんかあなたにお似合い、こういうふうなカテゴリーはこうでああでっていうのが全部このカテゴリーに当てはめられることって結構多いんですよ。で、うん、まあ、そういう今時代だから、逆に自分がその情報にね、なんか迷いが出てきてるっていうかな、まあ、氾濫してるでしょ、情報がね、うん、だからその迷子になるんですよね。で、今日はその迷子にならない方法ということで、まあ、一つ言えば、これはもう僕が何十年もやってきて分かったことなんで、ちょっとお話しすると、結論から言うと、まあ、ブログにも書いたんですけど、メイク、一つのメイクっていうふうに絞る必要がないということです。だから今の、例えばしおりさんが今の顔を作られてる、その顔が今度全く別物になるようなメイクもできるわけですよ。メイクの力っていうのは変身する力があるんで、例えばその今のメイクをものすごいこうクール系に変えたり、ゴージャス系に変えたり、エレガント系に変えたり、また引き算をしまくってナチュラルにしたりっていろいろできますよね。うん、うん、で、そのだからこそ言いたいのは、3つぐらいのバリエーションをどの女性の方もできるようになったら、めちゃくちゃそのメイクの引き出しの度合いが増えるっていうことなんですよ。で、最終的に皆さんに分かりやすいように言うと、まず一つ目のメイクはナチュラルメイクって聞いたことありますね。これは当たり前のような名前ですね、ナチュラルメイク。で、ナチュラルメイクっていうのは、ある種自分の顔の魅力を、ナチュラルに表現する。で、ここで一般の方が結構ナチュラルメイクぐらいだったらできると思ってるんですけど、実はナチュラルメイクって一番難しいんですよ。うん、うん、分かりますかね。何もしないっていうのがナチュラルじゃなくて、何もしていないかのようにきちっとちゃんとナチュラルなメイクを施すっていう意味があるんですよ、うんうん、で、これはメイクの検定なんかでもそうだけど、ナチュラルメイクをしてくださいっていうのがあって、まあ、眉を描かないとか、マスカラも塗らないとか、まあ、そういう意味ではなくて、ちゃんとしっかりとやった上でナチュラルに見えるようにするっていうのが、これナチュラルメイクなんですね。で、これをまず一つができるようになってほしい。そうすると、例えば専業主婦の方でも、ちょっと社会、地域の集まりに出ていくときにナチュラルで出ていくとか、それから参観日とかあったときは、そういうナチュラルメイクでやっていくと、まあ、こういうふうにして生活のシーンに当てはめられますよね。これがまず一つの提案、ナチュラルメイク。これをもう僕らノータイプ別で言うと低タイプって言ってます。これが一つ。それから二つ目がエレガントメイク。これもよく聞きますね、エレガント。だから例えばパーティーに出ていくとか、それからブライダルに呼ばれたとか、で、同窓会でちょっと自分も華やかにしていきたいとかありますよね。まあ、大体まあイベントとかね、そういうちょっとこう人に呼ばれた時とか、ちょっとこうドレスアップしたりとか、そういう時にエレガントメイクっていうのありますね。これが自分でできるようになっておくと、めちゃくちゃいろいろとバリエーションができていきます、うん、ナチュラルからエレガントね。で、大概の人はナチュラルにしてください、ナチュラルメイクにしてくださいって言っても地味になったりします。で、エレガントメイクしてくださいって言うと、今度いろんな色をのせるから、普段やって以来色も使ったりするから、ごちゃごちゃ感が出てちょっと派手になっただけっていう、そういう風になりがちなんですね。で、もう一個、3つ目のメイクっていうのは今度クールメイク。これは、自分を自信をつけたり、なんかこう、うん、仕事でこう緊張感のある仕事をやっていくときに、まあ、人の前でこうお話しするときもそうですね。そういったときに自分の聡明感をこう出すとか、信頼感を持ってもらうとか、まあ、自分の、そして主張する、まあ、アピールですね。自分の個性をアピールするときとか、そういったときに強い印象を与えておくっていう、それがまたクールメイクなんですよ。で、これをやれるようになると、まあ、非常に、そのなんていうかな、自分に不安な時とかに自分の顔を作って、堂々と話ができるようになったりします。じゃあ、今日からそれやってくださいと言うとですね、一般の方がどうなるかというと、ちょっと怖い顔になるんですね。だから、その怖い顔とかにならないようなクールメイク、品のあるクールメイクをする。それから、品のあるエレガントメイクをする。そして何もしていないかのようなナチュラルメイク。で、そのナチュラルメイクが素敵にできる。この3つができるとですね、非常に幅が広くなるっていうの、なんとなく分かりませんか。この3つの顔っていうのは非常に、作れるようになるとめちゃくちゃ重宝するってことなんですよ。まあ、こういうふうにして、左が低タイプ、真ん中がエレガント、それから右側がクールメイク、
まあ、これ書いてますけどもね、低タイプ、まあ、ここで言うとウララメイクって僕ら言ってます。ナチュラルメイクのことはウララメイクで、エレガントメイクをツヤメイクで、クールメイクのことをリンメイクと言ってます。まあ、こんな風にして今これ写真を紹介させてもらってるのは全部自分でやっていくというね、自分でできるというのが大事、ね、プロのメイクアーティストにちょっとメイクをお願いしに行く場合もありますよね。ちょっとパーティーなんかでね、そしたらもちろんプロのメイクアーティストからできますよね。だけどその都度お金を払ってしないとダメというになります。だけどこれを自分でできるようになると、ものすごくいろんな部分で生活のシーンに合わせて安心を持って、そして自信を持って生活ができるということが言えます。でこれができていくと、年齢的にもある程度若い時のメイク、そして、10年20年30年とこうどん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 年齢が上がっていっても、このテクニックっていうのはまあ普遍なんですよ。メイクアップでいう、まあ、テクニックを凝縮しているので、まずはもう昔から言われてますね、ナチュラルとエレガントとクール、この3つぐらいはこんな風にして顔を自分で作れるようになっていただくと、一般の方もねいいかなと思います。もう全くこう別人になりますね。左真ん中、右ねリンメイク、低タイプ、メイタイプ、ミミタイプ、で本当に、お顔を変えただけではなく、実はそのちょっと髪の毛の、髪の毛を変えたり意識したり、着るお洋服も変えるというのもすごく大事になりますね。低タイプ、メイタイプ、ミミタイプとね、こんな風にして自分で、メイクができる。この時はオンラインでこれをね、僕が、ある程度その講座の中でお伝えをし、オンラインだけで自分の顔をこうやって変えられたということになります。しおりさんもどうですか、懐かしい懐かしいでしょ、懐かしいですね、懐かしいね。これもね、オンラインでこういうふうに してできるようになったと、ね。まあ、こんな感じで、まあ、非常にですね、まあ、印象をこうやって見てもらうとね、すぐ分かったと思いますけどね、ちょっと改めてどうですか、今の写真を見て懐かしさを感じたんじゃないですか、このね3つの顔そうですね本当、はい、この3つのタイプを作れると自分の見せ方も広がります、そして自信がつきますね、本当にね。これはもう体感をしてもらったね、方やからね、分かると思いますけどね。でほぼすっぴんで仕事をしている友達が、自分ではそれでも若見えしていいと思っていると言いつつ、メイクを学ぶ私の前だと恥ずかしいから見ないでというのです。ナチュラルメイクがうまくできたらいいのにと思う。そうなんですよ、そうそう、だからほぼすっぴんとか、なんかナチュラル、私ナチュラル派なんていう風な、ね、方がいらっしゃいますけど、結局そのナチュラルっていうのは何もしないというね、眉もこうボーボーにしていくとか、もうそういうナチュラル感も、まあそれもあるんですけどね、まあ、僕の今の言う、ここで言うナチュラルメイクというのは、しっかりとナチュラルに見えるようにナチュラルのメイクをするというね、そのちゃんとメイクをするということなんですよ。ナチュラルというところに着地するように、ね、だからやってる作業は一緒ですよね。エレガントメイクをする時の眉を描いたりアイメイクしたりリップチーク全てにおいてやるんですよ。でそれをなんていうかな、みんな誤解をしてしまう。でそこを低と目と耳という、まあ、3つのタイプ、ね、ナチュラル、エレガント、クールにもうこう分けてできるようになるとね、本当にその間のバランスを取ったりして、まあしおりさんなんかでも多分分かってると思いますけど、今日はちょっとお洋服少しこうね、華やかな、ね、感じでやってますよね。だからそれに合わせて、はい、ナチュラルメイクよりかちょっとこう目元に色とか入れたりしてるんちゃうかな、はい、そういうのどうでしょう。なんかできて、今まで一つしかやってなかったメイクが、体験談としてちょっとお伝えしてもらえるかな。そうですね。3つができるようになってよかったこと。3つができるようになってよかったこと。まず自分のこう見せ方というか、こんな風に見せたいなとかって思った時にですね、こう凛としていなくちゃいけない時に、ふんわりした感じの眉しか描けないとですね、やっぱりそこのその時の自分がこう凛と見せたいのにっていうところにはやっぱりたどり着けないんですよね、だけどそのメイクを凛と見せれるようなメイクにすることで、普段自分がふわっとしてたのに凛となれる自分がいたり
とかっていうことは私は仕事の時にあったので、そういう自分をどう見せたいかっていう時にメイクを変えれる自分にスキルがあると、うん、その時々の状況によって自分を変えられるし、でそして相手からの見られ方っていうのも変えられるっていうのが、もうこのメイクを知っている本当に強みだと思います。うんうん、よかったですよかったです、はい、まあね、本当にね、こうやってもう体感してもらうと、やっぱり、まあ、本当に言えばもう自分の顔を3つの顔を作るということはもうプロのメイクアーティストみたいなもんなんですよ。プロのメイクアーティストはその印象の差をつけていくっていうことをやるんでね、ナチュラルに見せることが一番難しいですっていうね、はい、本当にそういうことです。ナチュラルって なんか簡単に言うんだけど、結局ね、一番ね、高度なね、技術もそうだけどね、知識がないとっていうか、そのバランスをきちっと分かってる人でないと、どうしてもこうテクニックを学ぶほどボンボン乗せてしまうがちなんですね。差し引き、まあ引き算とプラス乗せるところをどうバランスよく着地するかっていうのがすごく大事なんですね。はい、でその方の化粧をしない理由が、ファンデーション塗ると粉々してきて老けて見えるというのです。教えてあげたいなという思うものの聞いてくれるタイプじゃないのかね、はい、まあ、こういう方々はね、いや本当にね多いと思いますよ。要は食べず嫌いとか、まあ、よく言いますけど、同じファンデーション塗ると粉々して老けて見えるというのは、そのファンデーションの、まあ、良さをちゃんと扱いきれてないとかね、それとか今進化してるその、ファンデーションとか、まあ、今もうファンデーションもね、美容液とか、まあ、スキンケアっていう域に入ってるわけですよ。だからそのファンデーションの、進化をしっかりと自分のなんていうか頭の中に、アップロードできてないっていう人もいてますよね。なんか昔のままの状態で、まあファンデーションって塗ったらこんだけアスリになるわとか、そういうふうに思われてる方も多いと思いますけど もう今は本当に韓国のメイク見てもらったら分かるけども、本当にツルーンとしてファンデーション塗ってないように見えるような素肌みたいな、だけどちゃんとカバーしてるみたいなね、まあ、そういうやっぱりテクニックがありますんでね、まあ、そういうのも実際また、まあ、学んでもらうというのは大丈夫かな。でお手入れも全部めんどくさいって言うんですよ。はい、僕いつも言ってますけど、めんどくさいっていうのは言いたくなりますよね。まあ、僕らでもめんどくさってなりますけど、その時にそのめんどくさいという言葉が出た時はね、言葉びっくりすると思いますけど、言いますよね、あえて認知症予備軍って言われるんですよ。めんどくさいの言葉がバンバン出る。日常の中でめんどくさいめんどくさいって言ってる人は、本当にそのやっていくこともめんどくさがって何もしなくなるんでね。だからこの禁句にしましょうって僕いつもねお話します。めんどくさいって出たらんってこうね、うん、それだけは本当にそれをでも友達に言ったら、あんた認知症予備軍やでって言ったら怒られるからね、喧嘩になるからね、それだけはやめてくださいね。はい、まあだからね、まあ、逆に言うとね、僕が思うのはね、どの道にもプロって言ってるじゃないですか。だからプロの技に触れるとか、プロに、接するとか、もうそれが一番大事です。まあ、例えば美容業界に全く入ってる、美容業界に対してものすごく敷居が高いと思ってた方は、そういう美容業界の友達と一人友達ができるだけで、もう全く営業変わっていきますからね。うん、そういう部分があると思うし、まあ、しおりさんとかもね、看護師さんでしたけどね、全く看護師さんで。美容全く関係なかったもんね、元はというこの講座の前ね、うん、まあ、それがこのこうメイクの講座、プロのこういう知識を得ることによって、同じ、その知識によってその本講座を受けた後に本業に生かしたっていうね、看護師さんの本業に生かしたっていうね、まあ、そういうのがすごくあったと思いますよね。まあ、ノータイプって本当改めて、うん、すごいなと思うんですよね。うんうん、それで一般に何も知らない方と話してた時に、雰囲気とですね、喋ってる内容がですね、ノータイプで言うともう全然一致してない方って、うんうん、あ、無意識にやってるんだなっていう。でよくよく聞いてみると、話してることってもうすごい論理的なんですよね。なんですけど、雰囲気がもうふわっとした感じ でそれってなんでそうしてるんですかって聞いてみたら、
こうしてた方がみんなが喜ぶって、うんうんうん、なんか無意識にこう自分がそう見られた方が自分が楽だし、うん、得になってるってことをそういうふうに考えてされてる方がいて、うん、それをもっとこう意識的にできるようになったら、あ、すごいことになるなっていうふうに思ったんですよね。だから知らずにやっぱりあの自分の中身と出てる外見っていうのが外見とか一致していない方っているので、うんうん、だからもっとそれを知ってできると幅が広がるなっていうふうに思いましたね、うんうん、なんか今日のこのお話をもし聞いてる方がいて、そんなことがあるんだと、もっと自分の見せ方って意識的に変えられるんだ、面白いなって思う方がいたら、ぜひ先生の講座を受講してほしいなって思いました。はい、ありがとうございます。あの、ということでね、その受講は、あの、する講座っていうのはここにありますんでね、ぜひね、参考に見てください。今日は、あの、ちゃんと最後にね、入れておきますよ、宣伝をね。これ、カリスマワークって本講座ね、おかげさんで16期、第16期の今、募集中に入ってまして、今、15期が、初級から今、スタートしてですね、次、中級ということで進んでるところですね。16期もまた、あの、追ってこう、開始していきますんでね、今、募集しておりますんで、まあ、全国から、来てもらえますっていうのは、オンラインでやってますからね、ぜひぜひ、このカリスマワビと本講座というのを検索をしてみてください。はい、で、今日、まあ、しおりさんもね、こういつも出ていていただいてますけども、しおりさんは岡山の認定講師ということでね、まあ、こういうふうにして、ご自身でお顔を変えれると。やっぱりこう低タイプ、名タイプ、耳タイプを見ると、お顔の低タイプってちょっとなんかこうふわっとして、なんか頼りなさそうに見えたり、なんか不安げに見えたりっていうふうな感じはするかわかりませんが、実はこういうふうな、メイクをすると周りから親しみがあって、すごくなんていうかな、まあ、協調性をこう保つ時なんかにはこのメイクをするといいと思ってます。で、真ん中はこれエレガントね、ちょっとこう眉を立ち上げてね、でリップも少し明るめのリップで、クールメイクはこれちょっと眉に特徴ありますけども、安定した眉の形に山をきちっと取って眉尻をシャープにする、で目元も切れ長にするというね、まあ、こういった、まあ、3つのメイクを見てどうでしたか。ちょっと今の懐かしかったでしょ、ね、懐かしいですね。懐かしいですね。まあ、そういうのを自分でできるようになるということでね、これ一般の方でもできるようにしてますんで、ぜひ興味のある方は参加してみてください。そうすると一番最初に冒頭でお話しした、どの職業でも3つの顔を作っておくことによって大きな影響を与えていきますよということね、これはもう分かっていただけると思いますので、ぜひぜひそれも含めてね、考えてみてください。